太田参考人にお願いいたします。太田参考人私は株式会社自律制御システム研究所という民間企業の代表でございます。弊社はドローンを最終製品としてドローン機体を供給するいわゆるドローンメーカーでございます。発祥は千葉大学でございまして、20年以上にわたりドローン分野を研究していた教授がドローン自動操縦で飛ばす、ドローンを自動で飛ばすソフトウェア技術、いわゆるフライトコントローラーというものを武器に創業した、大きく言えばソフトウェアの会社でございます。創業から5年以上経まして、これまで多くの国家プロジェクトをやらせていただいたとともに、東京大学のベンチャーキャピタル等から投資も受けて、いわゆるスタートアップとして成長してまいりました。人員も50名を超えて、性能面で中国企業に戻らないドローン開発供給能力、ソフトウェア技術、自動操縦という面では一部ようやくですが中国に追い越すようなレベルまで競争力を高めてきており、米国やシンガポールなど進出しております。海外に頼らなくても独力で我が国独自で開発する国産の飛行ソフトを持っているというのが我々の企業の中心でございます。今ドローン企業の見渡すと世界を見渡しても唯一の上場企業ということで、今日はそのような事業現場における経験を踏まえ、ドローンに関して意見を述べさせていただきたいと思います。これまでに我々の会社は日本郵便、ANA、東京奥多摩での対応のようなドローンを使った輸送宅配でございます。また、化学プラント、下水道、発電所等のこの法案にもあります社会インフラ設備の点検、それから総務省、消防庁、陸上自衛隊等と協定を結んでおりますけど、いわゆる防災でのドローン活用といったところに、当機の機体を提供してまいりました。時間が限られていますので、今日は4点ほど説明をしますけれども、1つ目、市場ですけれども、簡単に申しますと、数年前、わずか数年前ですけれども、中国製のドローンメーカーが、写真を撮るというドローンを提供始めました。早速ですね、それに呼応する動きとして、一般の消費者が空からの映像を撮ってみたいということで、ドローンが一気に普及した、わずか5年前でございます。2、3年前になりますと、政府を含めて、ドローンの宅配や点検など、社会の重要な場でドローンを使いたいという活用が広がってきました。さらにこの1年、2年のところで、弊社もその一端でございますけれども、高度な自動操縦ができるようになった。ラジコンでドローンを飛ばすというようなところから、自動で飛ぶというところまで来たわけであります。日本郵便様に、提供しているドローンも、基本的にはボタン一つでドローンが宅配するという、なので使ってもらえるというところまで来ています。で、これは企業のニーズに大変マッチしたものでございまして、特に大手企業、わざわざドローンのラジコン操縦を勉強する必要もなく、直ちに無人化、自動化に使えるのではないかということで、大手企業から本気での直接投資が始まっているという段階であります。人口が減っているということですから、社会課題、そういった社会課題に向けて、無人の技術に投資していると、そういう背景の中にドローンがあるということでございます。規制面においては、航空法改正などを受けて、国の関与する実証が多く進みました。簡単に申しますと、これは何だったかというと、ドローンが空に登場するという特殊な状況、もっと簡単に言えば墜落のリスク、有人機とのいわゆる大きな機体、ヘリコプター等の人が操縦するヘリコプター等の空域管理の対応が整理されてきたということであります。また、多くの先生方もドローン、なかなか生で見るという機会はないと思いますけれども、航空法の規制の議論と合わせて、こうやって飛ばすことで、ドローン宅配って本当にできるのかとか、長距離飛ぶんですか、橋やトンネルの中飛ぶんですかというようなことが分かってきたということであります。で、こういった中で、今まさにドローンが本格普及すると、これから数が増える段階にあると認識します、しています。2つ目にドローンが社会に与える影響です。他の先生方からも話ありましたけれども、これから普及台数が伸びますと、いよいよ一時的ではなく、基盤に組み込まれますので、社会においては不可逆的な変化になります。で、これは民間企業だけでなく、政府や公的機関にもドローンが実装されていくということであります。今は一時的にドローンやめとこうと、危険ですからやめとこうとなってもいいですけれども、3年後、5年後になって、ドローンが企業、その業務に組み込まれてしまうと、
いざというときに重要インフラの点検や政府の防災活動ができなくなるということで、ドローンなしでは機能しなくなる社会になってしまうということであります。さらに人が減りますから、慌ててそこに人を配備しようとしても、まあ、今のようなコロナのような災害もそうかもしれませんけれども、急には対応できなくなるということであります。ですので、本格導入を前に、我が国の安心安全に関わる、特に重要な用途については、例えばドローンであっても、どういう機器を選んでいけばいいのか、どうやって確保するのか、そういう危機感が高まっている状況だと、一民間企業としても認識しております。3つ目にドローンという機器でございますが、羽がついていて、モーターが回って飛ぶという、そういうイメージはあるんですが、実は、高度な情報通信機器でありまして、常に外と情報通信をしています。また、常に情報を収集しております。そんなものが飛び回っているわけであります。自分の位置、やっていること、ミッション、撮ったカメラ映像、そんなものを保有しています。これをいわゆる 4G、5G で外に発信しているわけでございます。簡単に言いますと、極端な例を言いますと、国の政府機関がいつどこで使ったか、こういったものはあまり外に知られたくないものだと思うんですけれども、こういったものが外部に漏洩している可能性があるという危機でございます。また外部からの指示、先ほどもお話ありましたけれども、外から指示を受け付けてしまうと、急に進路を変えて飛んでいくということでございますから、手のにもなるということでございます。こういう流れの中で、先ほどとかぶりますけれども、内部に搭載されている見えないソフトウェア、見えていますけど、何のことかよくわからない電子機器というところに、不安があるとまずいんではないかと、なんかしでかすんではないかと、不測のことが起きるんじゃないか、サイバーセキュリティの観点で抜け穴がないか、そういったものが、特にドローンの頭脳、中身ですね、頭脳、その周辺の情報を扱う機器、5G につながる機器の部分、そういったところに対してセキュリティの関心が高まっています。簡単に言いますと、その部分はブラックボックスになっている面が、ないかと、政府が導入するときに、実は知らないってことがあったはないかということが、今、検討される時期になっています。4点目にドローン機器の選択の状況でございますけれども、これは言われてみれば当然でございますけれども、少し前までは、重要なものというのは日本や米国が、欧州、そういった先進国が最終製品の責任を担ってまいりました。最終メーカーがトヨタですよ、そういうのがあったかと思います。今も自動車や、いわゆる iPhone を出しているアップル、こういったものは中国で物を作ったとしても、そのほかアジアの国で作ったとしても、最終的にはそういった企業、コンプライアンスとガバナンスが整った欧米の、日本欧米の上場企業がやっているわけでございます。で、そこから中身を直接確認しなくても、規制認証基準等を通して、企業がブラックボックスになってないということを担保しているわけでございます。いざとなって企業に聞けば、それ責任を取っていただけると、そういった体制になっています。ドローンについては、簡単に申しますと、中央企業が先行してまいりましたので、パソコン等の量産で力をつけた中国があっという間に製品を出してしまいましたので、性能は分かっています。仕様は分かっていますけれども、中の電子回路やソフトウェアの部分がどうなっているか、確かめる術がない状況でございます。で、こういったものが国や政府や重要インフラ点検に使われているという状況であります。で、これまではコスト面、試験的なところでございましたので、安全安心というよりも、とにかく使用、コストが重視されてきたわけで、それでよかったんだと思います。で、これからは違う、そういった段階に来ていると思います。また、そういったときに、日本で供給するドローンがあるのかという議論がよくされますけれども、幸いにも、先ほど申しましたように、いろんなプロジェクトを通じて、我々メーカー側も、それからユーザー側ですね、大手企業も一通りドローンを使って、いろいろ認識が深まっております。今まさにドローンについては、機器自体の選定ですね。航空法や飛ばし方というところではなく、機器自体の選定に指針を与えるべき時期であり、それがこの法案に なっているんだという認識をしています。最後に、この法案で枠組みができた後、実は技術的な指針の中身を作ることが
大変重要だと思っており、貢献できることはしていきたいと思っております。ドローンはいわゆるものづくりハードの量産品質というのももちろん大事なんですけれども、そういったものではなくて、実は内部の電子部品やソフトウェアの部品で言えば一つの半導体、ソフトウェアで言えば一行ですよ。何十万行あります。ドローン、我々のドローンでも。その中の一行のコマンドがどうなっているかと、そういうものを管理する時代になっています。それがものづくりの品質ももちろんあるんですけれども、抜け穴が意図的か意図的でないか別にしてですね、ミスもあると思いますけど、そういった穴が作られないように、安全安心の信頼性のそういった品質が問われる時代になっていると思います。日本はものづくり、自動車産業を中心にものづくりの量産製造現場での品質管理というものは自信があると思いますけれども、こういった他の先生方からも話がありましたけれども、サイバーセキュリティですね、見えないソフトウェアと電子回路の部分での安心安全の信頼性を高める時期であろうと思いますので、この法案には賛成しております。よろしくお願いします。ありがとうございました。以上で参考人の意見の開陳は終わりました。これより参考人に対する質疑を行います。質疑の申し出がありますので、順次これを許します。細田健一君。